月城ゆえと、甘栗のムーンクリラジオ。ラブリスの皆さん、こんにちは。月並みなんてノーノーノー、世界中をキラキラにデコりたい月城ゆえです。ラブリスの皆さん、こんにちは。マロンクリクリモンブラン、筋肉痛で体が痛い甘栗です。この番組は月城と甘栗が独自の感性と偏見でおしゃべりする情報バラエティ番組です。わちゃわちゃゆるーく時たまカオスな世界観をぜひぜひお楽しみください。今回は自分のお葬式で投げ足したいもうしっかりしてくださいよ今回は自分のお葬式で流したい曲についてお話ししていきますので、お付き合いください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いや、あまりにも元気すぎて、はい、あの挨拶が甘栗は筋肉痛甘栗ですみたいな、めっちゃ嬉しそうに言うやんと思って結構じわじわ来ました。あ、それで笑ってたんですね。そうそうかそんなめちゃくちゃ元気に筋肉痛を報告する人見たことないと思ってえ、マジ。いやいや、ちょっとさ、あの今甘栗エネルギッシュだからさ、ちょっとエネルギッシュなの伝えたくてさああ十分に伝わりましたちょっと元気出ちゃったかもしれないさあ、今回は自分のお葬式で流したい曲っていう、はい、ちょっとなんか重たそうな雰囲気の特テーマなんですけど、はい、そうですね、あのテーマだけ聞くとめちゃめちゃ重い感じの気がするんで、あんまりなんかこのラジオ聞きたくないなって思っちゃった方もいるかもしれないんですが、はい、もうね、そんなね、うん、ムンクリラジオがそんな重いテーマ許すわけないじゃないですか許してもいいんじゃないかとは思うんですけど許さないのか。なるほど、そういう方向性なので、ね、初めて知りました月城まあいつかは許すかもしれないですけど、ええ、まあね、今回の話に関してはもうご安心ください、はい、もうめちゃめちゃね、あの甘栗が大爆笑したお話なんでおお、はい、安心して聞いててもらえればなと思います。どんな話だろう、月城も聞いてないので、はい、ドキドキワクワク、はい、お楽しみに。ちなみに、うん、まずいいですか、はい、1個、うんうん、このテーマを聞いた時に、え、うん、葬式って曲流せるんだって思ったんですけど、流せるんですね、自分の好きな曲そうなんか、そうなんですよと思って。そうなんです、そうなんです。いや、びっくりですよね、うん、結構何曲ぐらいだろう、まあそのお葬式のプランとか、あの会場さんにもよるとは思うんですが、はい、5曲ぐらいは選べたのかな。そうなんですね。うん、確かに、ね、そんな選べるんだ。はい、そのなんかあのお見送りするときとか、うん、そのみんなが集まるときに、うん、まあ、待ち時間とかもあるじゃないですか、はい、まあ、そういうときに、流せたりとか。そうなんです、そうなんです。初知りでした、ね、それが。あの結婚式に流すとかは結構さ、よく聞きますね、聞きますしね、確かにね。ゆえぴさんと同じように知らなかった方もいるかもしれないんですが、はい、そう、結婚、あのお葬式でもね曲を流せるんですが、ちょっとねそのお話を今からしていきたいと思います、はい、お願いします。最後まで楽しく聴いててください。聞いててね。まあね、なんでこの話になったかと言いますと、最近ちょうどね友人とリモートでおしゃべりする時がありまして、はい、楽しそう、うん、そう、めっちゃ大爆笑で終わりましたいやマジさ、もう寝よっかとか言っててめっちゃ1時間2時間ぐらいオーバーしてたからねあるあるつい長くなっちゃうんだな。そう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 、そう、しかもそのちょうど寝ようとしてた時にこの話の触りを聞いて、いやもう気になりすぎて寝れないよって
もうそこからめっちゃもう盛り上がっておりましたから。はい。でですね、まあ、あのその時に、友達とあの4人で会話してたんですよ、はい、でそこで喋る別の日かな、前の日に甘栗以外の子でなんかその喋ってた時に出たエピソードの話だったんですけど、はい、まあ、その時にもう、まあ、さ17歳何回か繰り返してもうやっぱさ、うん、何回も繰り返すんだ17歳お深掘りしないとかほうほうほう、ふむふむそれでそれでそうそうそう、まあさ、まあ、経験値がだんだん上がってくるじゃん、うん、でそうなるとさやっぱりさ、まあ、あのいつかはね、まあ、命がなくなることを考えたりもするわけじゃ ん、でその時にみんなそういうのが自然の流れだよねみたいなことを言ってたらしいんですけど、はい、まあ、一人のお友達がもう本当にそういうのが嫌だ、もう本当に死にたくないみたいな感じのことを言ったんですって。でいやほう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 ともうめちゃめちゃ勢いがある感じで言ってたから、えもうえどういうことって言ってなんかいろいろ深掘りをしたそうなんですよ、うん、でその時にあの甘栗がいる時にもね改めてあの説明してくれて、はい、で言ってたのがもう本当にもう死にたくなさすぎてもう絶対に私はみんなをお葬式で見送ってから一番最後に死ぬって決めてるって言ってたんですよ、はい、でもうなんかその時点でちょっとなんか面白かったんですよ甘栗としては、はい、もう絶対に死なないっていう意思が伝わってきてかっけえってほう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 、見送ってもらえるの嬉しい嬉しい、えでしかもそれで終わるかと思ったらもうその後に、はい、もう絶対に死にたくないからもう自分のお葬式でもこの曲を流そうと思ってるって言ってたのが、はい、シャーマンキングの、オープニングテーマご存知ですかね皆様、林原めぐみさんが歌ってるオーバーソウルっていう曲なんですけど、これでちょっと皆さんピンときました？全然来てないですよ。オーバーソウルの、はい、一番最初入りって歌詞がね、はい、読みがーえーねーなんです。そうですね。いやお葬式で読みがーえーもう全然死ぬ気ないじゃんいやめっちゃ面白すぎるでしょって絶対さ、いやもう当たり前じゃんって、もう死ぬ気ないからもう蘇りたいからこの曲かけるよってしかもそのさっきねあのお葬式で何曲かかけられるって言ってたじゃないですか、はい、だからもうオーバーソウル以外にももう他にも決めてるらしいんですよ、はい、それがドラゴンボールの、ね、オープニングですね、摩訶不思議アドベンチャーどんな曲なんだろう、掴もうぜドラゴンボールって言うんですけど、まあ、これはねあのドラゴンボール自体が7つ集めるとあの願いを叶えてくれるじゃないですか、はいはいはい、そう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 、まあ、曲っていうよりかはそっち の、 あの願いを叶えてくれるっていうところでもうみんなにあの花じゃなくてあのドラゴンボールを棺桶に入れてもらってで7つ集まればそれで蘇られるからもうそれで蘇りたいって言ってすんげえ執念だな強いもうめっちゃ面白くないですかそうだからさ7人以上参加してくれれば7個以上集まるわけじゃないですか、はい、だから14人だったら2回蘇れるし21人だったらもう21だから3回蘇れるんですよ人数が多いければ多いほど蘇れるっていういやもうすごいなってその発想なかったからめっちゃ面白いなと思ってファンキーな友達ですね
もうめちゃめちゃ仲いい友達ですね。ファンキー面白いよね。そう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 、もうねその子あの甘栗は大好きなんですけど、うん、元気で楽しそう。そうめっちゃ面白いですよ。だいたいねあの通話するといつも爆笑して終わるんで。そうで、あのその子のその話を聞いてもうみんなもさ、そう最初はね、あ見送ってもらえるって嬉しいねって言ってたんですけど、はい、もう逆にもういや逆もうその葬式見たいよっていや見たすぎて早く死ねないねってそうだね、そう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 、そういうこと言ってて、いやでももうその子はもう絶対ガンとして譲らないんですよ。いやもう絶対絶対もうみんなの見送るって決めてるから、もう私は最後に死ぬってそうだからもうじゃあもう一番いい案はじゃあそのみんな見送ってもらって一番最後にその子が亡くなった時にもう幽霊になった姿で4人で並びながらそのお葬式見ようってそうで、もう手つないで並びながらそのお葬式見て爆笑しようっつってそう、そんな感じでね、その日見て盛り上がりましてそんなことを言ってたんですよ。そのお友達が、はい、まず一番最初に亡くなってもらって、うんうん、どうせよみがえるから、うんうんうん、よみがえった後にみんなの葬式を見送ればいいんじゃないですかそしたらみんな見れるまた新しい発想だねちょっと、まあ、最終的にあのみんなでそのお葬式を見るってことが確定してるんでちょっとそれいろいろちょっとねあの放送あの方法は考えないと思って、それまでみんな成仏できないんだねそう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 、いやでもさ死後の世界も楽しみあるってめっちゃ俺いいよねそうだねうーん、そうでこの話聞いて、そういや自分の葬式で流したい曲って一回も書かれたことなかったんですけど、ないですね、うん、そうねーちょっとゆえぴさんにも聞きたいなと思って、うん、なんかありました、自分の葬式で流したい曲、今ピーンと思い浮かんだやつでも大丈夫ですし。ありますね、月城ゆえの葬式で流れる曲は、うんうんうん、はい、はい、浜崎あゆみさんのはい、あゆユーロメガミックス流したいですね。あゆユーロメガミックスっていう9分48秒、はい、まあ、およそ10分ぐらいの長い曲があるんですけど、うんうん、長い曲っていうか、うん、めっちゃある、ね、もういろんな曲をもうガーッとミックスした、うん、重なったやつなんですけど、あなるほど、僕結構あのギャルとして青春時代を歩んできたから、うんうんうん、やっぱこうもうマインドが常にギャル、うんうんうん、つまりこうパラパラとかギャル文化に根付いてるんですよ、うんうんうん、でこのメガユーロメガミックスはめっちゃパラパラっぽいあの音楽なんですね、うんうん、ててててててみたいな感じの流れが入る感じ。そうです、でこの曲結構あの飲み屋さんとかにも使われる曲なんですけど、そうなんですね、歌い始めとか、うん、あの歌の間間に、うんうん、何が一番大切かをって言うんですけど、うんうんうん、それに合わせてこうお酒とか言ってみんなそのタイミングで飲むみたいなうんうんうん、そういうのもあるんで、あ盛り上がる曲なんだ、そう、うんうん、盛り上がってほしいなって思って会場で、うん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 、悲しむんじゃなくてね、ゆえぴさんのお葬式でもめっちゃ盛り上がりそうだね、そうみんなでパラパラ踊りながら何が一番大切かをお酒っつって、お酒ガブ飲みして酔っ払って楽しい宴にして幕を閉じたいなみたいな、うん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 、そこ UAP じゃなくていいの、あいいこと言いますねそれもいいかも、何が一番大切か UAP の UAP そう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 、10分間ノリノリになれるっていう、うん、うんうんうん、でも5曲ぐらい流せれってさっきおっしゃってたんで、うんうんうん、なんか1個ぐらいはガチモンのガチの曲流したいですけどね、ちょっと、あゆびさんそういうの好きだもんね、はい、もう最後はちゃんと締めるみたいなしっとり締めるみたいな、うん、うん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 、い
やー、いいじゃないですかですね。全然まだあと500年とか1000年ぐらいあるんでね、ちょっと考えといてもらってね。そうだねでもやっぱり浜崎あゆみさんを流すっていうのはもう絶対決めていて、初めて買った CD が彼女だし、初めて日本人で好きになったのも彼女だし、初めてこう J-POP っていう音楽を聴き出したのも彼女がきっかけだったから、絶対彼女の曲をかけたいとは思いますね。いいね。でも最後の最後は、はい、と共に生きた男みたいな感じで、共に生きて、共に死ぬ、共に生きた、そう、共に死ぬ、かっこいいこと言いますね、さっきから。最高が浜崎あゆみと共に死ぬ最高が、ちょっと怖いけどね重ってなるけどね重たいファンみたいで嫌だけどでね、彼女の曲の中にシーズンズって曲があって、知ってるかな。結構有名ですよね。ですよね、まあ、僕あんまり曲自体は好きくはないんですけど、ぶっちゃけね、ぶっちゃけ、でもめちゃくちゃにいいこと歌っててめちゃくちゃ多い結構ね、お葬式にぴったりな曲だなって思ってるんですね。1番、ね、2番、最後みたいな、こう歌詞もどんどん移り変わっていくんですけど、ちょっとだけ紹介していいですか。はい、まずあの1番で、はい、歌ってるのが、うんうん、今日がとても楽しいと、明日もきっと楽しくて、そんな日々が続くとそう思ってたって。なんか生きてるとさ、こう、もう明日も楽しくてみたいな、もう明日がずっと続いていくような感じがするじゃない。でも2番で、今日がとても悲しくて、明日もしも泣いていても、そんな日々もあったねと笑える日が来るだろうって。これはなんかそう、毎日毎日が続くと思っていたけど、今こうして僕の葬式を迎えて、ちょっと今悲しいけど、まあ、こういう悲しい今日のお葬式みたいな日があったねって、もうここにいる人みんな笑える日が来るだろうって、大丈夫だよみたいな、この今のお葬式も思い出になるからって。で最後に歌ってるのは、そういう限りある時の中で僕らは生きて、そして何を見つけるのだろうっていう終わり方をするんですよ。いや、これはなんかまあ問いかけね、最後にね。この僕の葬式っていうものを感じて、こうみんなにもっとこう生きる意味だとか、そういう毎日の一日一日の大切さみたいなものをこう感じて、最後締めて帰ってほしいなみたいな、ガチで言うと。なんかめちゃくちゃ葬式にぴったりな曲を見つけてしまってですね。ぴったりですね。すごい素晴らしい歌詞が。最高感みたいな。浜崎さん最高かみたいな。もう愛がより深まりました。そうそう、愛が深まって、もう絶対一緒に死ぬからねっていう気持ち。怖サイコパス発言。やめてよ、連れてかないでよ。いやでも本当にね、その歌詞ぴったりなやつをね、作ってくださってありがとうっていう思いで、もうまたこの曲をね、この曲の良さを知れたってとこですよね。そうですね、ちょっと生前にちょっとお礼言いたいぐらい、僕の人生の締めの曲を作ってくれてありがとうございますみたいな。ピンポイントじゃないけどね。絶対だ、浜崎さんも、え、絶対葬式の曲として作ったわけじゃないよね。絶対これ、絶対違うけどね。えみたいな。あの大きいお目々がパチクリしてるところすごい思い浮かびますよ。何言ってんだこいつみたいな。そんな感じで、はい、ありがとうございます、聞かせてくださって。いやでもなんかね、今聞いた感じ、ゆえぴさんも結構お祭りな感じで最初は送ってほしいって、そうですね、ね、おっしゃってたんで、結構なんか明るい曲でみんな送って
欲しいっていう感じで思ってるんだなって、そこもちょっと意外だ とこですね。うんうん。もう逆に甘栗さんはあるんですか、うん、私はこの曲だなって。いや、 やっぱり甘栗はいろいろ甘栗のことを思い出してほしい。もうすごい、あ、もうこの曲を聴くと甘栗だって分かってほしい。もういろいろね、うん、考えてほしいので、やっぱりジーンとくる曲、もう心にしみる曲、もうそれ、うん、もう一つだよね。そんな曲があるんですか。はい、あ、おしゃまじょドレミのおしゃまじょカーニバル。あー、なるほどね。この曲を聴いたらさ、もう、あー、甘栗だ、甘栗ちゃんだってなるね。5曲ぐらいかけられるとして5曲全部それ流しそうな勢いだ。いや、本当に採用でしてくれるならやりたいぐらいだよね。テレレレレレテレテテテレテレ。会場のみんなが思うよ、もうええって。3回目ぐらいから。ヤワンデンドキドキワクワクは年中無休、ドゥルルルルル、無限エンドレス。いや、もう本当にみんなにさ、ライブの時に光る棒みたいな、あれなんて言うんだっけ、ペンライトだ、ペンライト、うんうん、そう、ペンライト持ってさ、カーニバルしててほしい。もうそれ見ながら飛んできた山栗。いや、むしろ飛べないかもしれない。もうずっと踊ってるかもしれないけど。ダメじゃん。一緒にペンライト振ってると思う、多分。タラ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 って。成仏できないね。いいね。俺も一緒にパラパラ踊ってるかもしれないし。踊っててほしい。いや、もうお立ち台のタイミング。そうだよ。そうだよ。一番目立つところで。いや、おじゃまじカーニバルのパラパラどんな感じの振り付けなんだろう。ちょっと合うのかな。そこが気になるわ。でも合いそう。うん。リズム的には合うと思うから。あ、本当？なんかありそうだけどな。へー。いやー、ちょっとぜひね、今度ゆえびさんにね、あの YouTube に撮ってもらってアップしてもらえればと思います。いやー、そしないけどね。パラパラって今でもやる人いるのかな、ちょっと気になりますがね。どうなんだろう。でもやってる方はいるんじゃないかな。うん、公演とかでやってる人いたらマジウケるんだけどね。見かけたら教えてください。教えてください。まあ、平成がね、また戻ってくる可能性も高いしね。昭和が戻ってきたからね。うん、うん、うん。そうですね。うんうん、はい、ぜひお待ちしております、平成。ぜひ今日紹介したアユズユーロメガミックス、ぜひ聞いてみてください。はい。上がるよ。オーバーソウルとマカ不思議アドベンチャー、おじゃまじょカーニバルもぜひ聞いてください。アニメ、アニメ、アニメ、アユっていう。あつなぎ、あつながり。しかもパーソナリティアマグリだしね。ゆうぴさん、あ、ついてない。ハバって言うんだ。え、ハブじゃないんだね。ハバって言うんだ。え、ハバじゃない。へー、ハブクとかでハブとは言ったりするけどね、ハバって言うんだ。はばかれるみたいな。あー、そっちね。あー、なるほどね。ハバハバ。あー、そっか、あまぐりハブ派だわ。そしたらヨーハバハバナイスですみたいな香り。明る。いや、はばかれてんのにヨーハバハバってナイスですって言われるの。そう、まあ一人でいい日にしろよっていう、ちょっとこう、あー、うんうんうん、ブラックジョーク的な。 Yes、うん、ちょっとおしゃれなのがちょっと腹立つね。でもそんな言い方も違うの面白いですね。ハブって初めて聞いた。へー、ハブ種みたいなさ、うんうん、なんか、うん、クモじゃなくてヘビを思い出す、うん、うんうんうん、ね、ハブっていますもんね、ヘビでね。あの沖縄によく住んでいる、
そうそうそう、よく住んでいる生息地、沖縄が生息地ちょっとね、文章が出てこなかったのがバレるぞそんな感じで皆さんもね、はい、なんか流したい曲があればぜひぜひ教えてほしいところでございます。はい、ね、もしかしたらね今の聞いて、あ、ちょっと元々これ流そうと思ってたけどちょっとこういうのでもいいかもしれないって思い直した方もねいるかもしれないんでね、うん、はい、ぜひ教えてください。この話のおかげで、うんうん、あの考えたこともなかった葬式にかける曲っていうものを考えるきっかけができて、はい、すごくなんか嬉しかったです、うんうんうん、いい機会をありがとうございますねえ、もう天栗の親衛隊 お友達のありがとうございます、ありがとうございます。そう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 、そんな感じでね、めっちゃ盛り上がった、お話でございました。でも聞いてね不安になった方はね今めっちゃ爆笑して腹筋痛いことを祈っておりますじゃあ今日はこんな感じですかね。はい、ではここで番組からのお知らせです。ムンクリラジオでは皆様からのファンアートを募集しております。ハッシュタグムンクリ店をつけてX に投稿してください。月城と天栗が喜ぶのはもちろん番組 YouTube でも紹介しちゃうかも。投稿してくれた方には漏れなくムーンクリエイターの称号がもらえちゃいます。詳しくはプロフィール欄にあるリットリンクを確認してみてね。他にもリットリンクにはインスタグラムや X、 言えてた、インスタグラムや X、YouTube、オリジナルグッズなどのリンクをまとめてありますので、ぜひそちらもチェックしてみてくださいね。以上、告知タイムでした。ではまた次回も月が照らす栗の木の下でお会いしましょう。他の放送も聞いて楽しんでね。それではここまでのお相手は、世界中をキラキラにデコりたい月城ゆえと、筋肉痛で体が痛い天栗でした。バイバイビー、バイバイビー。筋肉痛嬉しそう、元気、エネルギッシュ。はい、皆さんこんにちは、ムンクリラジオ宣伝大使のケンタです。今回のムンクリラジオはいかがでしたか？いつ聞いても元気と笑顔があふれている番組なので、私はいつもムンクリパワーをいただいているのですが、あなたにとってもこのムンクリラジオがそんな存在であれば嬉しいです。ぜひいいねやコメントなどで反応してみてください。お二人が大喜びすること間違いなしですよ。さてさてさてと、そんなムンクリのお二人は YouTube や Instagram など SNS でも活動中です。各種 SNS のリンクはプロフィールや番組説明欄に貼ってあるリットリンクにまとめてありますので、チェックしてくださいね。全国放送を夢見るポップでクールでキューティカルな二人の応援をこれからもよろしくお願いいたします。それではまたあなたに会えることを信じて、私はログアウトいたします。素敵な一日をお送りください。それではまた。バイバイビビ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 ビ。やべ、絶対月城さんの影響を受けちゃってるわ。